有效隊伍啊，今次咧去到九龍區紅磡嘅呢一邊啊，有香港理工大學 PolyU， 排舞老師阿 Man Rachel。
めらがむつかむろぎかむろみのみこと落ちてやおよろずの神たちをかむ集えに集えたまいかむはかりにはかりたまいてあがすめにまのみことは豊足原の水穂の国を安国の平けくしを示せとLâche une me